どうもこんにちは、中野敦です。それでは動画を撮りたいと思います。この後のライブ配信について話したいと思います。この後は前の動画でも言った通り、ロト6とロト7、数字決定したいと思います。そして最後にアニソン歌って、ライブ配信終わりたいと思います。まず、ロト6は昨日予想したけど、まあ10番台から始まってるから、まあ予想はちょっと難しいかな。一桁がなかったから、また2回続けて10番台から始まる可能性はあるんじゃないかなとちょっと思ってます。あと40番台、40番台も連続で出る可能性が高い。ここ最近は特に40番台が出だしたら連続で出るっていう傾向にあるから、40番台出る可能性結構あるんじゃないかなって思ってます。続いてロト7か。ロト7はさっきも言ったけど、10番台が今よく出てる。だからまた10番台が多く出る可能性はあるかなと思ってます。逆に10番台が全く出ない可能性もある。出過ぎてるから、ここ最近本当出てる回数がめっちゃ多いから、10番台が全く出ない可能性も、あるんよな。まあ両方で考えた方がいいかなと正直思ってます。まあなんとか今日ロト6とロト7数字決定して、明日と明後日勝負したいと思います。それではまた夜に7時か7時半ぐらいにライブ配信したいと思います。よかったらチャンネル登録お願いします。ご視聴いただきありがとうございました。